こんにちは。チベットテレビのタシツモです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法、米国国際開発庁の代表団高官と会談。ペンバツリン出席大臣、ニュージーランドとオーストラリアの訪問を開始。米国務長官が訪中、42の団体が権利の重視をアピール。多くのジノサイド的近代化戦術は弾圧を助長するとティム・ロトン英国議員。第28回 GCMDC が終了。ダサユナイテッドがトゥンドゥブリン FC に勝利。共産主義犠牲者記念財団プジュンケツリン氏にトロマン・レガン自由勲章を授与。オーストラリアのDY 図書館がチベット語の図書コーナーを新設。6月14日、ダライラマ法王は米国国際開発庁の代表団高官と会談されました。また、法王は13日にはインドの青年仏教会の会員に向けて演説され、15日にはダライラマ法王の普遍的責任のための財団が主催する第25回目のグルクルプログラムの学生たちに対しても演説されました。When we met people from different tradition, I always respect, because one of my commitment is promotion of religious harmony. We Tibetan, Buddhist faith and Pramana Vadika Karika, Pramana, Sama, logic and epistemology. We combine these two things. So as I already mentioned, even Buddha's own word, we raise question why Buddha said that. What is the reason? We never accept because the Buddha said, and without any question accept no. That is not our tradition. We always thinking, investigate. 今週初め、中央チベット政府は米国国際開発庁の代表団高官を招待しました。2日間の訪問中、代表団はダライラマ法王のご自宅で法王と謁見し、中央チベット政府を訪問し、亡命チベット議会の憲法ソナムテンペル議長、ペンパツリン出席大臣、教育卿のカルン・タラムドマ氏、情報国際関係卿のカルン・ノルゼンドルマ氏と会談しました。代表団はチベット博物館とチベット作品とアーカイブの図書館を訪問後、中央チベット政府の代表及びダラムサラに拠点を置くチベットの NGO の代表者と合談しました。代表団はイゾベル・コルマン政策プログラム副管理官を中心に、マイケル・シファアジア局放射管理官、カレン・クリマウスキー副ミッションディレクター、ソナリ・コルディ政策副参謀長、ソフィア・ララニ上級国家安全保障顧問、エミリー・グリーン特別補佐官、インドのイレン・リ管理官、ラムサラのバラカディ副管理官、マザービアン・リシャウトコミュニケーションリード、リティカ・ジェンダーアドバイザーで構成されました。ペンバツリン出席大臣は今週水曜日、ニュージーランドとオーストラリアの公式訪問に出発しました。水曜日にはオクランド国際空港に到着し、チベット情報キャンベラ事務所のカマセンゲ代表、ニュージーランドチベット協会のワンディツィリン会長と幹部、中国チベット友好協会、チベット移民の方々が出迎えました。出席大臣は到着時に現地のチベット人コミュニティとの交流もしました。2週間の訪問の間、出席大臣は議員、チベット支援団体及び両国チベット人コミュニティと会合する予定です。今週の水曜日、中国、香港、チベット、新疆ウイグル自治区の人権に関する
広告と申し立てを行っている42の非政府組織が6月18日に北京への訪問を控えたアメリカのアントニー・ブリンケン国務長官宛てに共同書簡を送りました。この書簡の中で人権団体はブリンケン国務長官に対し、中国当局に対し人権擁護者を解放し、チベットの子どもたちに対して強制的に導入された寄宿学校制度を直ちに廃止することを要請するよう求めました。また、中国国内外での広範囲にわたる弾圧と深刻な人権侵害を北京の担当者に伝え、中国の政府の弱体に対する責任追及を求めるよう要請しました。国際チベットキャンペーンは6月14日付の書簡でアントニー・ブリンケン米国務長官に対し、ダライ・ラマ法の使節団との対話を再開するよう働きかけるなど、中国の指導者にチベット問題を具体的に持ち出すよう求めています。アメリカ国務省の発表によると、ブリンケン米国務長官は6月16日から21日までの中国とイギリスを訪問する予定です。今週、チベット全党議員グループの共同議長であり、国会議員でもあるティム・ロトン氏は、イギリス政府と国際パートナーに対し、中国国営のテレビ局の CCTV のハイクビジョン社とダファー社の防犯カメラの使用の拡大を要請するよう呼びかけました。ハイクビジョンの危機によって、チベットや東トルキスタンなどは中国に弾圧され、絶え間なく監視されています。ハイクビジョンのカメラはチベットの町、警察署、刑務所に設置されています。また、ハイクビジョンの売上金は中国政府に還元されます。Over 73% of local authorities, over 63% of schools, over 66% of colleges, 54% of higher education bodies, 35% of UK police forces, and over 60% of NHS trusts. There have also been subsequent reports that Hikvision cameras are being used on UK military bases, again, as we've heard. So Hikvision and Douawa is prevalent in businesses and popular consumer chains across the UK, ranging from Starbucks to Tesco's as well as newsagents. They are literally all around us, Madam Deputy Speaker, yet there's no official survey which identifies the extent of the issue. Now, underpinning China's system of oppression is a high-tech network of surveillance, through which China has unleashed whole-scale monitoring and tracking of Uyghur individuals, including biometric data collection of facial imagery, iris scans, and genomic surveillance through mandatory DNA sampling. イギリス議会の議論の中で、議員たちはハイクビジョンなどの企業が製造した監視機器がイギリス政府の調達サプライチェーンから除外されるよう、また政府に対してそのような監視機器の撤去計画を実行するよう求めました。ビッグブラザーワッチ、フリーチベット、香港ワッチ、ストップ・ウイグル・ジェノサイドなどの団体は、ハイクビジョンのイギリスで禁止キャンペーンを開始しました。このキャンペーンには、モリソンズとテスコといったスーパーマーケットチェーンが参加し、ハイクビジョンのカメラの使用を終了することを約束しました。モリソンズの企業総務部長は、論理的及びセキュリティ上の懸念から、2022年にハイクビジョンとダファーの防犯カメラの購入を停止したことを電子メールで確認しました。フリーチベットによると、イギリス全土には少なくとも120万台のハイクビジョン社のカメラがあり、200以上の地方自治体、病院、警察、学校、軍の兵舎などで使用されているとされています。28回目の GCMGCゲヨンチェモメモリアゴールドカップサッカートーナメントは先週の日曜日に終了しました。ダラムサラのダサユナイテッドが決勝戦で過去6回優秀経験のあるトゥンドゥブリンを破って初優勝を飾りました。決勝戦には主賓のガンマダルドゥ最高裁判所長官代理ガングラ地区のニプンジンダル博士副長らが出席しました。また17回亡命議会の上院委員会のメンバーやダラムサ入植地役員
中央チベット政府の追加秘書、チベット NGO の責任者らも特別ゲストとして出席しました。決勝戦ではダサーユナイテッドとトゥンジュブリンがトロフィー獲得を目指して奮闘し、ダサーユナイテッドが 2-1 で優勝しました。ゲユンチモメモリアルゴールドカップはダライラマ14世の偉大な母を記念して毎年開催されています。今年のトーナメントは6月1日に開催されます。ダイスポラのさまざまなチベット人居住区やコミュニティを代表する合計16のチームが参加しました。今週金曜日、ワシントン DC で開催された第16回目の各国転校の献花式において、共産主義犠牲者記念財団はチベットにおける共産主義の圧政に直面しながら民主主義の促進に生涯を捧げた功績を称え、チベット国際憲兵のプジュンケツリン氏にトルマン・レーガン自由勲章を正式に授与しました。プジュンケツリン氏は現在チベット国際憲兵の調査監視部門を率いており、ジョージ・ W. ブッシュ大統領の接見下でチベット問題特別調整担当官を務めていたポーラ・ジェ・ドブリアンスキー名誉大使から紹介され、勲章が授与されました。さまざまな運動を代表する50以上の団体、ウクライナ大使、欧州連合中米代表団、台北中米経済文化代表事務所、チベット事務所など14の大使館や代表団が外交使節団としてこのイベントに参加しました。トルマン・レーガン自由勲章は1999年以降、自由と民主主義に生涯を捧げ、共産主義やその他あらゆる形態の専制政治に反対する姿勢を示した個人に授与されています。過去の受賞者には、チェコ共和国のバツラフ・ハベルチェコ大統領、ポーランドのレフ・ビビアンサ大統領、米国下院議員のトーム・ラントース、米国上院議員のジェシー・ヘルムズなどがいます。オーストラリアのニューサウスウェルズ州にある海岸沿いの郊外ディワイの住宅図書館には、6月3日にチベットの書籍のために新しいコーナーを開設し、簡単なオープニングセレモニーを行われました。ノーザンビーチ市のスイハンズ市長、ディワイ図書館のオリナ・アセネッド館長、ノーザンビーチ図書館のメーラ・マスタソン館長が出席しました。また、シドニーチベット協会の会長と事務局長、地域のチベット語と文化の週末学校の学生、そしてチベットコミュニティのメンバーも出席しました。スイハインズ市長は、基調講演の中で、この地域はチベットの人々と長年にわたってつながりがあり、チベット語はディワイで話されている言語のトップ5に入ると述べました。また館長は、ディワイ図書館にチベット語の図書を扱う部分ができたことは、オーストラリアで初めてのことだと述べました。オリナ・アセド館長は、図書館は約800冊のチベット語の書籍を購入し、さらに約1000冊を集める予定だと述べました。また、読者数が増えれば、図書館はさらに幅広い年齢層に向けてのチベット語の書籍を集める予定だと述べました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。